リタ武雄は第一遊撃隊を率いレイテ湾に突入し、砲撃にて揚陸中の米攻略部隊を撃滅する作戦を指揮します。早い段階で米潜水艦の攻撃により機関アタコと従順洋艦マヤが沈没、高尾も大破しました。翌日シルヤン海では米軍機動部隊の猛攻撃に遭い、戦艦武蔵が沈没。ここでクリタは航路を西に変更して引き返します。米軍はこれを敗走と誤解して、今度はおとり部隊である小沢空母機動部隊を標的に北上。その後栗田艦隊は目的地のレイテ湾に向かいます。小沢部隊は攻撃を受けて壊滅寸前でしたが、小沢中将はおとり作戦の成功を報告します。しかしその報告は栗田艦隊司令部に届かず、栗田はレイテ湾へ向かっていましたが、おとり作戦の成否が分からず、半減した現在の戦力で交戦した場合全滅する可能性もあると考えたようです。さらには米攻撃機による編隊爆撃が襲い、北東に敵らしいマスと数本発見の情報などもあり、栗田は指揮官として北進する決断をしました。これは後に謎の反転クリタターンと呼ばれることになり、作戦目的を果たせずに撤退したことは非難擁護ともに多くの議論を起こします。レイテ沖海戦は決断時の情報の重要さを示す教訓となりましたが。